はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回も明鏡高校の外野手でやっていきます。まあ、前回ねちょっと外野手サンバ新島ちゃんを入れて、まあ、ちょっとうまくいかなかったので、その反省点とリベンジも含めての外野手に、してます。で、前回レーザービームのコツを取って、あ、高速レーザーの外野手を作ろうということで、今回のコンセプトは高速レーザー持ちの外野手というところでやっていきます。なので金徳高速レーザーですね、伊佐敷くんをお借りしてます。てか伊佐敷の触れ枠って珍しくないですか？たまたま見つけたんですよ。なんか1回目か2回目くらいでポッて伊佐敷の PSR が出てきて、あ、これお借りしようということで、伊佐敷くんお借りしてます。で、金徳高速レーザーなんですけれども、ちょっとね伊佐敷コツが多いんですよ。まああとこっちもあるんで、ムードもあるんで、まあムードとかはねもちろん直撮りしていいんですけれども、ムード悪気打ちは直撮り、まあそれにしてもあと 1,2,3,4,5 あるんで、まあレーザービームのコツが取れるかどうかっていうところですね。で、そうするとあとレーザービームのコツを持ってる大谷くんをね本当は入れたかったんですよ。で、大谷くんも、まあ、初級とか持ってて割と伊佐敷と、コツが被ってるので、まあ、コツ潰し要因にはいいかなと、まあ、思ったんだけども、楽譜赤のねまともとね金徳が被ってるところですよね。で、まあ、大谷を取るかまともを取るかっていうところだったんですけれども、今回は一応ちょっと楽譜とやっぱパワヒアベヒっていうコツを選んでまともくんを入れてます。とあとまあ高速レーザーがあるんで、ちょっと守備寄りの選手がいいかなというところなので、魔術師の、ナヌークで、ナヌークを魔術師で選んでるのは今回肩で固めた感じですね。肩4人入ってます。で、明鏡高校で、まあ、肩がいいかって言われるとちょっとそうでもないとは思うんですけれども、今回肩4人で、不安なのが精神ですね。やっぱり精神ポイントをどこまで稼ぎ出せるかっていうところで、パワちゃん用の選手なんで、紫藤さん入れてます。安打製造機目的ですね。で、彼女枠はまた新島ちゃん、前回の反省を生かして通常の新島ちゃんにしてます。イベントが1個少ないですね、サンバより。で、自分の場合はサンバ新島ちゃんはまだプライチなんで、イベント経験点ボーナスの方が45のやつがついてないんですけれども、通常の新島ちゃんは、45なんでイベントボーナスが 45% になってます。まあ、そっちの方でね経験点を取っていくというところで、いきたいと思います。とあと、まあ俺あんまりその明鏡の金徳の楽譜を気にしてなかったんですけれども、明鏡高校って最高で、金徳が2つプラスで取れます。で、タッグを組んだ時に楽譜をくれるじゃないですか。それの3人目と6人目の、楽譜が金徳の楽譜になってます。で、その取れる楽譜によって、まあ、金徳の種類も変わって、野手の場合は鶴瓶かヒートアップかアイコンタクトで、そのうち今回外野手なんでアイコンタクトはちょっと除外するとして、鶴瓶もまあちょっと重いと。で、そう考えると、まあ、ヒートアップかなと。で、まあ、3人目と6人目ではあるんですけど、ちょっと6人目の方はまあ気にしないでいこうかなと。3人目を、紫藤さんにして、紫藤さんとのタッグを、3回目で組んで、明鏡高校の楽譜をもらってヒートアップを狙っていくと。あと、まあ、前回までの動画だったらあんまり気にしてなかったんで、割とその激闘第一の楽譜が金徳扱いになってて、もう赤なんで激闘第一のまともってもう赤とか絶対揃えられないんで、今回気にするところは、タッグの3人目ですね。ここをちょっと紫藤さんに持っていきたいなというところで、やっていきたいと思います。まあただ気にしすぎてもね、タッグの成立が進まなかったりするので、まあ、ちょっとそこは見ながらというところにはなるんですけど、一応そういう、形でやっていきます。まあ、ちょっと前置きが今回だいぶ長くなっちゃいましたけども、筋力でお二人の評価を上げていきましょう。内藤メールさんのね骸骨も通常のコツだと取れないんで、で、まともも切磋琢磨でしょ、もうやたら精神を使うんすよね。本当に不安なのは精神だ。ここら辺でどういう格闘とどういうコツが来るかっていうところ、筋力精神か、コツ技術でしょ、だ経験点、あれパワフル2011、これ精神か。取れれば早急骨も取りたいからね、ちょっとこれでいこう。いきなり楽譜が埋まるね。あー、新島ちゃんだな。ちょっとここ3人いて美味しいんだけど、まあ、楽譜が揃ってメンタルできて新島ちゃんの評価ちょっと上げていきたいんで、今回メンタルでいきますと、まあ、多少なりとも最初の方で、
精神ポイントを稼いでいきますか。そうするとマジュツ氏もね、今回骸骨持ちがいないんで、ここ3人か、美味しいけど新島ちゃんがそもそもいないんでここにしよう。イサシキとかね、すっげえ久々だよな。ここおいいね、新島ちゃんがかぶりつつ楽譜が揃って、しかもメンタルっていう、あと肩がねこう揃った時にどれくらい経験点いくんだろう。最高で肩4人、危険は承知の上と。コツが来てる、新島ちゃんか、これは新島ちゃんでいこう。ここメンタルで2つ揃うんだけど、最初はちょっと新島ちゃんの評価、コツが発生するとねプラスで評価も上がるんで。スピッツ先輩、意味がわからない、意味がわからないけど、これは勝手に進んでいくんで2回ありますね。新島ちゃんで1つか、ちょっと新島ちゃんも先に乗っけときたい。やっぱりで、ナヌーク、これも進めていきましょう。あ、これいいね、ナイトメールさん、この体力量だともう下ですね。まあ、人気者が取れて体力がめっちゃ回復すると。新島ちゃんコツ、友沢と監督か、どうしようかな。ちょっとここ行きたいな。楽譜は何にも揃わないんだけど、まとものコツはね早めに押さえておきたい。練習かよ。で反復練習と。ナヌークどんどん進んでいくな。まあ別にナヌークの場合は魔術師3っていうのが確定してるんで、早めに進んでも全然いいんですけど、ナイトメールさんも進んでいくな偏ってるね。でタックが組める、肩、ナイトメールさん、新島ちゃんとか、ここ3人か。音符が揃わないね、あと2ターン。いや、ちょっとここにしよう。いっちゃん最初はね、なるべく早くねタッグが組めるとね音符の数も増えるんで、まあ、楽譜1に関しては確かにね、新島ちゃんがまだ乗らないで、内藤メールさんは体当たりとムード、これを潰しておこう。まあ、ムードは久しきも持ってるんで、あ、体当たりってどこだっけ、あった、チャンスメーカーも多いか。でここは、青青青緑か、なんか揃えられる、青青青緑、全然ダメだな全然ダメだからそのまま練習しちゃおう。経験点か、あれ、そっか、今回あれか、なんかコツ経験点アップの楽譜になってるんだっけ。すっげえ減らされたんだけど。でここで楽譜を選んでもね体力が少ないんで、ちょ、1回もう寝るしかないよね、ここは。 OK、 お、早い早い早い、今回は早いね。前のさやつも名前忘れちゃったけどさ、ガイアのやつどんだけ持てなかったんだよ、もう。で初級はまあ1で掴んでも全然いいっすね。で内藤メールさんの楽譜はもらっておきますか。これ1枚目ですね。あ、しまった楽譜忘れした。たまーにある、たまーにっていうかね割とある。よし、パヒありがとう、はいや終わって、しかも成功した、助かる。でバンプはねチームメイト評価があるんで、まあ、ちょっとやっちゃいますか。もうさていけるね、ここにしよう。チームメイト評価をどんどん上げて、いっちゃん最初のねランダムでくれる楽譜にね来ると。また北斗かよ下品
て、あ、ここメンタル4揃えられてた。不眠症きついんだよね、明鏡高校不眠症はマジで。ここどうしよっかな、守備連って技術とか走塁にしよう。ピンショこんなもらえんだ、わあ、コツのところに何にもない。ここは何で揃える？紫藤さん評価上げとく。久しきとかも初期評価低いんだよね。まあ監督もよし、横足でいこう。で次寝て不眠症を治す。一応コツだけ見よう。治れ不眠症、治らない。コツ、新島ちゃんか、インコースはね今回ちょっと取っておきたいんで、ただここ3つ揃うか、いやーここだな。よしインコースで、これは下ですね。じゅんさんでコツ、あー揃うね、揃うねっていうか、あでもここもいいな。でもまともアベレージヒッター安打製造機、さすがに直撮りはできないんで、もうここパワーヒは取っちゃいます。アベレージヒッターを取るっていうことの方が優先度が高いんで OK。 とりあえずアベレージヒッターはつかみましたと。で伊佐式もイベントが進んでいると。で紫藤さんこれは回復しよう。2人目、ここ紫藤さん2人目になっちゃうね。新島ちゃんのコツはな、どうかな、インコースは3で潰していいものなんで3で潰すでしょ、まあ、いっか、ちょっとこれこっちにしちゃいましょう。スカウトさん評価も上げつつ、これで新島ちゃんはもうコツ全部掴んだ。意外性を取って走塁はもう紫藤さんなんだよね。ワンタックだったらちょっと伊佐式からコツを取っておきたいね。で演奏をちょっと見ましょう。なんか紫ばっかりだな。一個一個かよ。青と紫ってなんかあんの？春影ない。試合金減点ボーナスとかね、ほとんど使い道がないからね、最後しか。まあいいや、そのまま普通に行こう。でもな、いや、ちょっと悩む悩む悩んだけど、いいや、普通に行こう。もう初球、あ、しまった、初球潰しとけよかった。言ってたよね、初球取った時に。初球は1で潰そうみたいな。じゃあ忘れないうちに、忘れるんだよね置いとくと本当に。初球4、意外性も取っちゃおう。今回は忘れが多いね、忘れが。じゃあ稼ぎたいものと技術しかない。怒り守りのテーマにしとくか。ちょっと精神を少しでも稼いでおきたいんで。ナヌークのコツか、こっちにしようか。上り調子、上り調子もな、精神系だからね結構使うよね。上り調子とかそこら辺5でいいかな、ずっと置いとこう。大凶、あっけ、こんなに下がるの体力、マジですかい。メンタルにコツがある。新島ちゃん来てるけど、怒り守るは筋力寄りだね。紫藤さんだからナヌークか、ちょっと取っときたい。先にナヌークを取っておこう。今回カロリーメイト、またカロリーメイトじゃねえ、カロリーバーを持ち込んでるんで、ちょっとナヌークの楽譜をもらいます。で紫藤さんは打撃と走塁があるんで、まあ、多分ね来やすいといえば来やすいと思うんですよね。あ、これ回復しよう、マジで。ムード取っちゃったけど、体力を優先。
まあ、揃うだけか。スカウトさん、まあ、スカウトさんだね。やっぱ何回かはねスカウトさんと練習しないといけないんで、ドラフト1位になるためには。あれ全然揃わないね。3枚目、ここはダブルタックが効いてるけど、どうする、ちょっと分かんない。何くれんだっけ。ヒートアップの楽譜は北雪春英ダンジョン、黒金天空名鏡、パワフル9、伊佐式とかだとなんだ、青銅高校だよね多分。青銅高校鶴瓶か、コツもあるんだよな。こういうところをねどうしようか、見逃すかどうかっていう。美味しいは美味しいよね、まあ、3タックだったら絶対やったけど、ちょっと今回メンタルで楽譜3つ揃えられるんでちょっとする。いやもったいなかったかな、まあ、いいや。で体力条件を上げて、走塁か、揃えられるんだよな。てかそもそもさ、紫藤さんから取ってもさ絶対揃えられるかっていう保証はないからね。で名鏡は音符のバランスがいいんですよね。けっここで来たのかよ。次練習してバレンタインで体力回復してやった揃うわみたいな予定だったのに。いやー、ちなみにヒートアップですね。で音符のバランスは、まあ、黄色は入ってないんでね。黄色っていうのはそのイベキャラで持ってる人がいないんで、一般人とかからね稼ぎ出さなきゃいけないんですよね。いやマジかよこれ。ちょっとデートしよう。いや不眠症ここに来て邪魔してくるか。ラブパワーがないからね、その練習で直すっていう選択肢が取れないんで、ここで、あー虫歯回復来たよ。なんかそんな気はしたんだよなマジでそんな気はした通院ってさ2個直してくれ、どっち虫歯かまあいいや。でもまた今度でいいや。これも体力回復してさ、本当だってさっき練習してさ、やったナヌークありがとうみたいな流れだったのに、伊佐式の高速レーザーは欲しいから取る。あっ球打ち取ってねえや、そういえば練習か結局。ちょっと不眠症がある状態だとさきつくねえか。一回名鏡置いとこう。あハイボールヒッター、ハイボールヒッター別にないか何にも。固めもまあ今回雷がいるわけじゃないからな。臨床が稼げるね、波動は筋力か。これリア何もない。どうする、不眠症直そう。よしすげえな、こいつ不眠症も直して虫歯も直せる医者なのか。新島ちゃん伊佐式か、悪球打ち潰そう。悪球打ちを潰す。何持ってたっけ伊佐式って、流し打ちとか持ってたよね。粘り打ちもあるのか。かなでちゃんにして体力を回復する。でちょっとまだデートが全然進んでないんだよね。でアンダ製造機を掴んだけれども、コツを見よう。あー紫藤さんね守備職人を持ってるからね、精神か何にも揃わないけど、まあ今回楽譜っていうよりは紫藤さんのアベレージヒッターをどうしようかな。60か、どこまで減るのこれ。一回60だったら取っちゃおう。でメンタルにして紫藤さんからコツをもらう。守備職人 OK、 ありがたい。でここも無難に行きましょう。
守備職人も、ま、忘れないうちに潰しておきますか。守備職人はね本当に5にする必要はないんで3と。コツとこの楽譜が被らないで、ま、メンタルで体力を減らさず音を揃えると。レーザービームも結構重いんだよね、直撮りしようとすると。少しかしかも、ここの音符がめっちゃ揃う、っていうかメンタルがめっちゃ揃う。4月かー、デートが進まん。ここは友沢、ここは紫藤さん、あと3ターンか。紫藤さんか、予想もらおう。打球伸びとかね、まあ、でもこれも5だよな。イベント経験点がねやっぱり少ないよね、初期の方のキャラって。アンドロメダ、ここは割と揃いつつ、ちょっと能力揃えますか。そう、精神使うかなと思ったんでミートを優先してきましたと。筋力も足りなくなりそう。 C まで上げらんねえか。一回 D に揃えよう。行く行かないね、筋力足んねえわ。どっかでワールド工具を投入するか。てか技術も足りてねえし、なんだかんだで敏捷稼げてる。まあ、楽譜一回敏捷用のやつ投入したからね。よし、もう打球伸びとかは完全に5だね。そうすると激闘第一どうよこの素早い動き。よし、3で掴むっていうのがほんとでかい。でここもちょっと安定のやめておこうで、まあ、体力も回復できるんで。で最後揃いますね、まあ、揃うっていうか3だけど。ナイトメールさんか、次を見越してメンタルっていうのもありなんだよね。まあ、4つ目だったら絶対こっちだったんだけど、まあ、敏捷ポイントここでだいぶ稼げたか。デートが全然進んでねえな。おお珍しい。友沢とかマジ で、あと2個だな引けて。アンドロメダもね、まあ悪くはないんだっけ。レーザービームコツ5がある、これ取りて。赤か、赤とか絶対無理だよ。赤12345個でしょ最後。赤子は無理だよ。ワールド高校はね筋力なんで本当に、まあ、ちょっと引きたい気もするけど、ちょっとヒートアップいきますか。ちょっと全部は発動したな。こういうところでさ何にも発動しないと悲しすぎるよね。まあ楽譜優先でいきましょう今回は。でこの楽譜が終わったらちょっとデート進めないと本当にまずい。げ体力減るんだ。音符優先ここだね。ちょっと待って、一応メンタル、げメンタルがある。これだったらさ、だって次絶対練習できないじゃん。いざ式高速レーザー欲しいよ。いざ式高速レーザー欲しいけど、今回は楽譜。ここはまた代打かな。お、スタメンに選ばれた。じゃあコンピューターに任せよう。で次ね精神でねまた楽譜が揃ってくれるとかなり楽なんだよな。高速レーザーはちょっと直撮りを覚悟した方がいいね。このイベントはね大したことないからね。やっぱさすがだな。なんでコツのとこだけさいつもないんだろうね。まあいいや、ここはもう次に備える。ただ次に備える。でうわでかい、これでかい。ちょっと一応これ見る。あこれも結構よくね。赤か、今のうち赤埋めとくっていうのはありだよな。赤ってやっぱり少ない。あ紫藤さん2色目ってどうなの、毎回変わるんだっけ。これちょっとここはこれでいいか、赤埋めとこう。
で、友川も練習になるんで、あ、ここ回復しよう。で、精神を取る。ちょっとでも。うお、来ないか。メンタルが来て欲しかったんだけど、まあ、いや。一応全開にはなってる。さっきの友川のイベントが効いてるな。七五ちゃん初か。そういえば。どう？ちょ、ダメっぽい。ほら。友沢とかマジで。で、3ターン残ってるよね。1回メンタル挟みたい。今のうちにメンタル挟んどく？今のうちメンタル挟んどこう。これで2回練習ができる。もう不眠症とか今ないからね。これで2回練習ができれば大丈夫でしょう。伊賀して取ってあるし、悪気打ちも取ってあるしな。木管でいいや、じゃあ。よくわかんない。よし、揃った。まあ、揃ったは揃った。で、最後は体力を回復してくれるんで、まあ、練習をしつついきますか。敏捷がすげえな。敏捷足んなくなるかなって思ったけど、そうでもなかった。逆に筋力が足りてない、今。パワーヒッターはちょっともう取ってやるから、その心配はないんだけど、でもデートをしないといけないんで、次から。イベント経験点アップとかがねあればねよかったんだけど、ちょっともう無理なんで、ここは筋力を稼ぐという意味でワールド高校にしつつ揃っちゃったね。揃ったら行こうかなっていう感じなんだけど、肩が重ならないね。9月の3週か。いや厳しいけどな、ちょっとな、怖いんだよな。1回ながらね、まだカナデートが入ってくるのが怖いんだよね。ちょっと進めよう。残り 1,2 回で余裕があった時にやってこう。前回は新島ちゃんにやられてるからね。また新島ちゃんにやられる可能性があるから。こういう時コツと重なってたらまあやってもよかったけど、なんでここにいっぱいいるんだ。1回目までは進めておこう。で、次から音符が揃ったら練習して、揃わなかったらデート。ここで行こう。ここはじゃあこれでいきますか。1回挟んどく。2番レフト、足が速いから。パワーはね C ないとちょっと無理だよ。これ勝ったな。高速レーザーもだって結構使うでしょ。肩上げらんねえな。もうパワーは C 止まりだな。じゃあ完全に守備寄りにしよう。ナヌークが試合経験点ボーナス持ってるんで、ちょっとでも底上げしつつ。試合での経験点はなるべく取ってく。いや、プロなんかめんどくさくなってきた。揃わないけど見てみる。ここか。60もくれんの普通の練習で。いや60もくれるとはいえさ、カラデートが来ると死ぬってことだよね。次の練習次第だね。最後に残すのはちょっと怖いけど怖い。やっぱり怖い。カロリーバーがまだ残ってるからな。この体力量だったらあと割と練習できるでしょ。やっぱねデートがね詰まるんだよね。キバだー。やだな。パワー C で持ってく自信がない。
ヒートアップとか、もう骸骨取る機会ないからね。ここ50も使うのかよ、筋力。内角質だ。ちょっと取るものは取っとこう。魔術師も取る。高速レーザー100100100か。アンダ製造機ももう取るか。まあ、ただやっぱり名強はね、バランスよく組んでくれば揃えやすい楽譜だとは思います。よし、とりあえず1本。名強、この回はクリーンアップからの攻撃になります。一番のやる気がない。トップバッターは菊島、ボール、バッターよく見ました。第2球、ここら辺。よし、速もね、ちょっとずれるからね、着弾点か。これ出るよね。2塁という場面で菊島、今日2打点を挙げています。膝元、爆速ストレート、外れてボール、カウンター2ボールのストライク。よしよしよし、結構うまく打ててるな。この回はクリーンアップからの攻撃になります。ハマるときマジハマるからな、全然打てないみたいな。今日4打点を挙げています。まあ名強はね、ここが爆速ストレートを見送ってボール、カウンター2ボール、波動って決まってるんで、ちょっと慣れつつあるよ。たまに波動とかと当たるとやっぱ打てなくなるんだけど。よし、あとはどれだけ筋力を稼ぎ出すかだな。あと何ターン残ってんの、そもそも。あと3ターンか。全てを揃えることができれば。ちなみに何人いる？ 1 人か、あ、2人か。 118?結構でかくない？でもこっちの方がいいか、普通に考えて。コツもあるし。どうよ、ダメだ。でもここで筋力稼ぐか。そうだね。で次で揃えられるでしょ。少しでもちょっと筋力を稼いでおこう。で練習がちょっと厳しかったらカロリーバー、てかもう普通にカロリーバー食おう、もったいないから。忘れそうだから今のうちに食っとく。早球とかもな、欲しかったんだけどな。ちょっとコツないと厳しいよね。でこういうさ、ちょいちょいしたさ、コツをさ掴んでいくうちに筋力ってまた減ってくんだよね。カジバだって60使うんでしょ、直撮りだから。まあ、音符とかにもよるんだけど、ちょっと予想外だったな。筋力がここまで足りなくなったわ。今だとボール球だった。悪球打ち持ってるからね。おー、行かないか。広角打法がないとやっぱりちょっとああいう打球が伸びないね。リードで迎える7回です。ツーアウトランナー一塁という場面で菊島、スリーベースヒットが出ればサイクルヒット達成となります。サイクルヒットとか無理だから。投げました。走塁がないとね、スリーベースヒットとか本当厳しいよね。あとね、高速ベースランと電光石火持ちも作りたいんだよね。よし、ここで一応揃う。メンタルをやる価値はないんで、まあ、守備にしとくか。よし、やっぱなんだかんだで稼げてはきた。ワールドに手を出したのは正解だったな。でもう最後の練習でイサシキがコツをくれるかって言われたら、それは怪しいよな。とりあえずこのままいくか。で次練習できるよね。やっぱ不眠症痛かったね、不眠症。サボり癖もだ、あ、サボり癖じゃねえや、虫歯を治すのも一段使ったけどさ。基礎能力的にはな、ちょっとオール B でまず揃えたかったんだけどな。オール B にして肩を伸ばすみたいな。あと守備か、肩守備を伸ばしていきたかったんだけど、まあまだ最後経験点があるからね。
試合の経験ってでかいから。見送ってストライク、バッター追い込まれました。第3球見送ってボール。カウントは古谷くんはね、マジでスプリットが嫌だ。第4球を投げました。こういうストレートを狙っていく。こういうストレートを狙っていこうとするとあれスプリットだったみたいな感じで引っ掛けちゃうんだよね。今日3打席連続でホームランを放っている菊島。第2球投げました。でスカウトさんもちょいちょいやったんでドラーにはいけるよね絶対。来た、行った、はい、そういうところの経験点もねちょっとずつ稼いでいかないと。で練習できるよね次この体力量ちょっと回復してちょびっとこれ大丈夫でしょ。で楽譜を見て揃えられるやつをちょっとでも稼ごう。いやー意外に敏捷があるな。肩そもそもまだ D だったよ。 A は欲しい。 A そうするとちょっと B にしといて。コツだって来てないよね。なんもねえしタックもなければコツもない。でもこれ直撮り用高速レーザー、そうすると技術が足んなくなってる。これは2つでもあるから、この B にしとくか。足も B にできる。これいいや、ちょっと。これ B にそれちゃおう。で、友達はそもそも失敗してるから、いつも通り。安定の失敗してるから、競争心って軽いでしょ。まとも。しかね、赤を使う人がいないんだよね。見ながら技術使うぞ。筋力技術、黒金平均的だね。技術が何気に欲しいからな。北斗とか揃えられるのかな。北斗の2がいいな。黄色黄色紫ってある。黄色紫全然あるわ。もういいやこれで。北斗の2にして技術を稼ごう。いっぱいある。どうしようかな。何気に筋力も欲しいからな。じゃあここにするか。まあアーサー君もねそこまで打ちづらいってわけじゃないんで。ストレート狙い。 エクスカリバーはマジで不利。この後に控えているのはライト。これは入ってこない。第3球はよし1本。最後の試合でね打ち崩せないと経験点がどうしても減っちゃうからな。今少しでもギャー経験点が欲しかったんだけど。もう1本せめてホームラン2本だよな。エクスカリバーは手を出さない。今日2打点を挙げています。第2球投げました。おっとエクスカリバー、カウントは2ボールノーストライク。投げた、これだ。パワー B まで上げといてよかった。勝ち負けはもうここまで来るとしょうがないからね。おランスマジか。ランスストレート投げてきたか。いきなり今ランスだったよね。大体2番ってランスだからもう変わってるし。シガとかいうよくわかんないやつ。今日はツーランホームラン2本を打っています。第2球投げた、完全に外れた。シガ結構強くねえか。なんかピューンってなってるけど、ま、試合での経験点は文句なしと。何抜く入ってるからね100を超える。で高速レーザーは取ってあるでしょう。あとはもう揃えていくだけか。あれヒートって結局取ったんだっけ。取るべき金徳は全て取ったかどうかちょっと見よう。まあ大体安定して7500前後だね。
あとは経験点重視の楽譜で、今回はね、今回っていうか最近ずっとそのパワちゃん用の選手を作ってるんで、経験点重視っていうよりは金徳重視でいってるんで、まあ、本当はね、だから紫藤さんとかってそんな頻繁に入るキャラじゃないと思うんですよ。普通に伊佐式とかね、だって入れないでしょ。ヒートアップ取ったよね。空いてるものはちょっと打球伸びは厳しいから、もう大丈夫か。チャンスとかね、やっぱ掴んでおきたいよね。1は掴んでおこう。ちょっと自画撮りになっちゃうけど。で、その上で肩は S にして、守備を A にする。で、まだ余ってんね。意外に精神大丈夫だった、まあ、結構気にしては上げてったからね、精神は。で、そうすると、じゃあ何が必要？流し打ちか。能力的に流し打ち欲しいんだな。多分ミートを開いて使っていくんで。内野安打ね。でもこっち右バッターだからな。そう、内野安打もまあ重要といえば重要だよね。チャンス取って盗塁するのか。俺あんま盗塁下手だからな。だったらちょっと走塁の方がいいや。フルヒッターとか取っとく。なんか余ってっから。他も取るのないよね。なんか下の方に行くとそもそも連動に対応してない可能性。一発逆転とかさ、このプルヒッターとかだったら一発逆転取りたいけど、プルヒッターにしよう。そもそも連動してるのっていうところがあるんで、じゃあこれはちょいちょいちょいと上げて、ほいほいほい、まあこんな感じですね。まあいいでしょう。1,2,3,4,5,6 個、友座が失敗してるから金徳はまあとりあえず取れるもんは取って、まあ、プラスヒートアップというところですね。まあ、ただシナリオ金徳どうだろうね。2つ取るのって相当厳しいと思うんだよね。本当にそのシナリオ金徳を意識した編成でいかないと、まあ、だから3回目に誰を持ってくるかっていうところでちょっと調整してもらえば、まあ、外野作るときとかね、キャッチャー作るときはアイコンタクトはいらないんで、まあ、そこをうまく、まあ、鶴瓶かヒートアップとかに、やっていただければと思います。鶴瓶はね、連打がないと本当に重いからね、なかなか厳しい金徳ではあるんですけど、まあ、ただその内野手を作るときにね、アイコンタクトを取りたいって言ったときにこううまく調整できれば結構いい内野手は、まあ、できるかもしれないですね。まあ、ちょっと最近ずっとパワちゃん用の選手が作ってるんで、まあ、経験点的には7500前後が平均的になるのかなというところですね。ちなみに俺9000点終わらしたんだっけ、もう分かんないけど、終わってなかったらちょっと次は経験点とか狙って9000もやっていきますかという感じで、まあ、こいつはじゃあパワちゃん用で使っていこうと、思います。じゃあ今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。